で、その基礎的なモデルにお客様のデータ、業種特化のデータを加わせていくと、業種に特化したモデルができて、それがまたいろんなことができるんですけど、一方で、いわゆるチャットに特化したモデルというのも作れます。名前を出してしまったチャット GPT みたいなものが、それなんですけども、我々もその我々が作ったこうファンデーションモデルをもとにして、チャットができる、非常に分かりやすいデモというものを作っていて、今日はその一端をちょっとお見せしようかなと思っております。はい、ではですね、これ今 MEC ジェネラティブ AI フレームワークというふうにちょっと連携的に書いてますけど、プロトタイプのものですので、ちょっとそういうふうにご覧いただければと思います。今この、ジェネラティブ AI フレームワークチャットと呼んでいる我々の、ものを使って作られたチャット型の、LLM というのが実際 MEC の、コンシューマークラスの、PC 上で裏で動いています。で、例えばですね、ここに、私もまあ毎日これ使ってるんですけど、どうしようかな、ちょっと緊張してなんか知識が飛びましたけど、一応下にアンチョコを用意していてですね、例えば私が、ここで、まあ、今 SIR にいますので、SIR の役員なんだけど、なんかアドバイスくださいみたいなことをやります。やると、こんな風に。言ってますね。お客様のニーズを把握してソリューションを開発して、で事業化に向けて準備をしなきゃいけない、特にニーズを把握しなきゃいけないというところをアドバイスしてくれて、でこれチャットモデルなので面白いのが、ここに対してさらに問い返しを、まあ、我々が入力できるわけですね。でちょっとここは余計にいろいろ質問が出てるんですけど、じゃあ例えば、お客ニーズの把握に、適した、サービス方って何、みたいなことを聞いてあげますと、この AI モデルがこんな感じで、やるというところですね。顧客ニーズの把握には、お客様に質問することで、できますよとかですね、前年の同期から、ニーズを把握することができる、これちょっとやや難解なことを言っていますけど、昨年度の、商品レビューとかは見てくださいということです。で、リードバックだとか市場動向というふうに、まあ、どんどん会話ができるというところで、皆様が普段お使いになっているものと割とですね、性能的にも比肩するところが出ているというようなものです。で、もう少しだけちょっとお見せしようかなと思いまして、例えばですね、さっきいろんな言語を入力していますというふうにちょっとお伝えしたかと思います。で、言語というと実は日本語とか英語とかだけじゃなくてですね、プログラミング言語というのも非常に大事な言語なわけです。で、我々の言語モデル実はこのプログラミング言語に関する知識も非常に豊富に持っていまして、日本語でこう指示を書いたときにそこからプログラムを生成するというところが結構できます。実際私の業務で使っているんですけど、で例えばここだとカンパニーっていう会社の業績が一覧されているような CSV ファイルというテーブルデータですね。テーブルデータを渡したときに、そいつの内容を使って株価を予測するコードを Python というメジャーのプログラミング言語で書いてねというところを書いてるんですけど、これを例えばバッてやってあげますと、こんな感じで、出てくるということですね。これは実際本当に正しいコードが出てくるので、私も最初びっくりしたんですけど、出てくる。で、これも先ほどのように問い返しみたいなところができますので、例えばですね、ちょっとこれスクロールが早くて申し訳ないんですけど、こんな説明の後に、ですね、非線形、ちょっと予測をもう少し高精度にしてくれというリクエストをしています。やるとここで承知しましたと言ってですね、でここでその新しく、モデルを変更したコードを出してくれているというところです。で、なんでこんなことができるのかなっていうところなんですけども、まだ未知な部分と未知な部分っていうのが世の中的にもあるんですけど、やっぱりこう大量に文章を入力しているとですね、その文章の中に実はこういう潜在的に何でしょう、対話の形式みたいな情報だとかですね、その対話の形式に対応するソースコードの情報みたいなものが転がっていまして、我々がこう大量にデータを入力しているがゆえに、こういった対話形式での、いろんな命令出しに対して非常に軽快に答えてくれるモデルができるというところです。で、ちょっと最後に、お見せしたいところがありまして、最近他社さんの LLM のサービスであってもですね、こう結局この LLM って学習した段階での知識でとどまってしまっているので、その後の知識の更新ってどうするんだろうみたいな話もあると思います。有名なところだと2021年で知識が止まってるよっていうところがあったりするんですけど、それに対してウェブ上の情報を使って LLM の能力をその場で拡張してあげようっていうサービスが割と始まっているのかな
で我々も実はそういったところを昔からやっていて、他社の LLM に向けてそれ実はもともと作っていたんですね。あの AI をっていうコンペティションで我々実は2連覇をしていて、非常にそのウェブ検索が強いのでその辺をやっていました。でこのその後に我々実際自分で LLM を作ったので、そのもともと他の会社さんに対して作っていたものっていうのを我々の向けに、そのまま使うとっていうことを試していて、例えばですねこの NEC の2022年の業績はとか言いますと、これってあのモデルを学習した段階ではなかった情報なんですけども、こういうふうにですね裏側で今ウェブの情報を使いながらバーッとこう出してきてですね、でその情報を LLM がその場で吸収して、このようにこう情報をまとめてくれるというところができています。でここでちょっとお伝えしておきたいのは、我々のこの LLM 実はですね API、インターフェースとして、世の中一般的に皆さんが使っているようなものと全く互換性のあるものを提供しています。ですので、今なんか他社さんというかですね一般的なものを使っていて、一部の業務ではちょっとセキュリティがあの懸念なので社内でやりたいんだというときに、我々の LLM をそのまま持っていって、リプレイすることができるということです。 API としてのコンパチビリティも、非常に注力して開発しておりますので、まあ、我々もこういうふうに作っていたものの裏側を一瞬で置き換えることができたというところになっております。はい、というところで、この後ですねあのローカルで、さまざまなデモの実施させていただきますので、その際にいろいろご質問とかですねいただければと思います。ありがとうございます。